ない方ですね、ぜひね、そちらの方でお願いしたいと思いますが、皆さんの、ご協力で成り立つ宝塚のフェスティバルということで、お願いしたいと思います。受付の方ね、分かるところにつけていただくようにですね、お願いしたいと思います。それでは次はですね、もうだいぶ途切れ途切れて長いというですね。それでは。やってもらいたいと思います。大きな拍手でお迎えください。フィッツの皆さんです。フィッツでございます。ずっとね、あの1年半ぐらいですかね、活動を休止してたんですけどね、ちょっとメンバーを、一新しましてですね、このね、松浦さん、橋本さん、私中村が、オリジナルメンバーなんですけどね、今回新たに、盤上の丸田さん、
ギターの、岩瀬さん、加わっていただいて、特にね、あのギターの、岩瀬さん、この、ステージがね、30年ぶりですか30年ぶりの、この宝塚のね、参加ということで、今日ね、どうですか、緊張はどうですか。めちゃくちゃ緊張してる。ちょっとね、もうあのトイレラスバリのね、バリバリのリピードギターなんですけどね、マイクが遠いから入ってもっとオンしてるからね、まああのリピードの時はね、オンしてくださいね。次は何だったの。I just can't stand.
ああ、ヒヤヒヤしてた。次な、次はね、インストロメンタルってジョン・ハーディー、キュー A って言ってますが、A ですね。ジョン・ハーディでした。あと、もうね、先ほどあの早々と晩ご飯を食べてしまったのでね、もう食べるものがないんですけども、どうしましょう。
きましょう、オールドホームプレイス。はい、ありがとうございました。オールドホームプレスでした。次はですね、ラッシング・オン・マイ・マインドというね、フォークソングなのかなという曲なんですけども、キヨシ、トン・パクソンの曲でございますが、はい、どうぞ。Terrorism, the rainbow
The Last Thing on My Mind という曲ですけどね、次は最後の曲なんでしょうか。最後の曲はね、Will Be Love Another Man ね。君は他の誰かに愛されるだろうというね、直訳すればそういう曲なんですけども、戦争に行く前のね、兵士がね、俺がもし戦争で死んだらお前は、他の男に愛されて幸せになんねんぞというね、そういう、切ない曲でございます。はい、ということで You'll be love another man。
ありがとうございました。フィッツでした。